横浜所属近藤祐希、赤コーナー和人会所属モチビッタ、レフェリー梅木義則、松本幼稚園プレゼンツイズモス1、いよいよ第3試合、とんでもないレジェンドの試合を解説することになりました。いや本当ですね、もう本当僕格闘技始める前ですかね、その頃から見てた選手の解説をすることになるなんて、はい、ちょっと想像もしてなかったですね。はい、近藤祐希と和人会モチビンタ、これは最初から目が離せない、近藤祐希今度の左、さあ持ちビンタも殴り返す、いやこれ引かないのが持ち選手いいですね、すごいですね、はい、最初いきなり尻餅をつくぐらいパンチをもらったんですが、その後前に出てきます、持ちの左、互いにサウスポー、一瞬も目が離せないこの大会攻防、さあ少し冷静に見えるが、近藤の左パンチが交錯し続けます、そうですね、モチも出し続けます、どうでしょう、近藤祐希を目の前にしてこの自分のペースを保つモチの精神力は一体どこから来るんでしょうか。そうですね、冷静ですよね、いや全然一歩も引かないですね、ちょっと今ね左当たりましたね、落ち着きましたね今、はい、さあ近藤の右が空を切るが左ダメージあると思いますけどね、さあこれを聞いているのか、しかし一切ダメージを見せないのがこの近藤祐希の強さでもあります。細かいステップを踏みながら前蹴りを放っていく近藤祐希、必ず一発でコンビネーションで出すのが近藤祐希の強いところですね。そうですね、対する持ちは洗いながらも飛び込んでいって一発、いやでも持選手は落ち着いてますね、落ち着いてますね、はい、とてもじゃないですけど近藤祐希とケージの中にいるとは思えない、そうですね、ダメージ与えた後もしっかり相手のダメージ見極めようとしてますしね、なるほど、はい、行き過ぎず、ただ手応えはあったはずですからね、そうですね、はい、1ラウンド序盤なのでただ行き過ぎてもバテてしまうっていう難しい選択だったと思うんですけど、はい、しっかり判断しましたと思いますね。なるほど、最初モチビンタという名前を見た時には一体どんな選手だと思ったんですが、そうですね、果敢に特に左ですね、サウスポーからの左の思い切りいいですね、はい、頭を振って近藤祐希と対峙し続けますモチビンタ和人会、そうですね、過去の試合を見ると結構飛び込んでの右フック、はい、あと左ハイとかも結構いいもの持ってるんで、左ハイ、そうですね、この左ハイまだ出してないんで、近藤も今右を返しました、そうですね、少し効いたか、モチビンタちょっとなんか嫌がってますね、はい、はい、少しモチの方がフットワークが止まってきたというか、そうですね、飛び込みが弱くなってきたのか、タイムストップ、タイムストップが入りますが近藤祐希冷静です、ちょっとね疲れ、やっぱり序盤いいパンチ当てたことで、はい、マウスピース、はい、冷静だって言ったんですけど、もしかするとちょっと力んだ恐れありますね、はい、ちょっと今インターバル中というか、あのタイムストップの時の、はいはい、呼吸が荒かったというか、少し疲れて今ペースを戻そうとしているが、近藤のローキック、数々の強敵に放たれたその蹴り、日本総合格闘技を作り上げてきた蹴りと言っても過言ではないでしょ う, う、ね、少しモチは足フットワークが止まってきて、飛び込みもラウンド開始直後と比べると少し緩くなってきたかと思うんですが、こうパンチのスイングした後の体のブレがやっぱり疲れてる人のちょっと動きに近づいてきてる気がするんですよね、なるほど、この方が冷静、はい、しかしそれでもあの飛び込みの振って殴ってくる様はやっぱりプレッシャーですよね、そうですね、これ近藤祐希だからさばけているのか、いいですね、冷静ですね、そういうの大事ですね、相手が入ってきても近藤祐希右を返します、必ず右のカウンターですね、近藤祐希入り、相手持ちが入ってきたとき右のフックを当てています、少し持ちは嫌がっているか、あいいですね、これはマウントを取った両差しでテイクダウン、ちょっとやっぱりね、モチ選手、かなり疲労が見える、残り時間は1分、ケージ際だ、あこれ
これ伸びちゃうと、そうですね、バックを向いてしまったら、こっち伸びちゃうとまずいですね。伸びて、これ連打拳を打ち続ける近藤勇樹、バックが入った。今タオル投入、近藤勇樹、近藤勇樹一本勝ちです。いやーすごい試合だったですね、水垣さん。そうですね、やっぱり序盤のダメージは少しあったと思うんですよね、はい、いやー持ちビンタ選手の飛び込みのパンチ、近藤の顔面を何度か捉えたはずでしたが、はい、常に冷静不動心と呼ばれる近藤勇樹、ペースを崩しませんでした。最後は少し動きの落ちた持ちを完全にストップしてからのタオル投入。そうですね、もう完全に足伸ばされちゃってますんで。なるほど。いや近藤勇樹とんでもないですね。そうですね、まあ、自分近藤勇樹って呼んでますけど、あの近藤先輩なので近藤さんと今はもう呼びたいんですが、はい、はい、日本格闘技の歴史を作ってきた人間が今まだ現在進行形の MMA のこのイズモスワンのリングの中で戦っている。いやー本当ですよね、ティトーティスやったのは2000年ですからね。はい、言葉になりません、はい、今一礼してケージを出ます。近藤勇樹、さあイズモスワン第3試合、1ラウンドタオル投入で TKO 勝ちでした近藤勇樹選手、おめでとうございます。うん、ありがとうございました。すみません、近藤勇樹選手と呼んでいますが、近藤さん、僕がファンクラスに入門した20年前から、はいはい、ずっと戦い続けるこのモチベーションは何なんでしょうか。本当にみんなのおかげです。本当にね、本当にこの、まあ、ファンクラスイズムのみんなをはじめ、本当格闘技界をこう応援してくれてるみんなのおかげです。本当にそれのおかげですね。本当にありがとうございます。これからも本当それ力にしてもらって、力にそれを力にしてこれからもどんどん戦っていきたいと思います。なるほど、モチ選手の最初の打撃、かなりいいパンチが顔面に届いたと思いますが、どうでしたか。あ、本当にね、あのモチ選手強い選手なんで、本当に気が抜け、なんていうかね、気が抜けないんじゃなくて、もう今までで本当に一番最高の自分を出して挑みました。なるほど、はい、水垣選手、そうですね、あの最初やっぱりいいパンチもらったと思うんですけど、あれダメージとかはどうだったんですかね。うん、おかげさまで、あのなんですかね、丈夫な体に産んでもらったんで、あの思うのかね、今のところ大丈夫です。わかりました、これからも近藤さんの試合を見たい選手、ファンたくさんいると思いますが、メッセージをお願いします。どれも本当に皆さんのおかげで自分戦えています。これからも戦っていきたいんで、本当によろしくお願いします。これからも頑張ります。よろしくお願いします。見事な TKO 勝利でした、近藤勇樹選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。